無職の素早き友です。8月12日、本日もよろしくお願いいたします。今日はですね、キャンピングカーの中から撮影してます。で、ただですね、運転席ですね。今日皆さんに軽くですけど、運転席を紹介しようかなと思ってます。で、内装とか外装とかは、ちょっと他のチャンネルで紹介してるんですけれども、こちらのチャンネルでもまたまとめて紹介します。本日は、あ、そうだ、マスクつけた。すいません。本日はですね、あえて悪いところを紹介したいと思います。これすごいチャチーので、まあチャチーって方言ですけれどもね、すごい貧乏臭いというか、なんか高級感がないので、運転席の方を紹介したいと思います。でこちらちょっとご覧ください。まずメーターです。これがこのクレア 5.3X のメーターですけれども、こちらはですね、カムロードっていうキャンピングカー専用に作られたトラックなんですよね、トヨタさんの。そのメーターですから、これはジル、バンテックさんのジルとか、そういったお車でも、まあジルはわからないんですけど、いずれにしてもトヨタのカムロードを使ってる他のメーカーの他のビルダーさんのキャンピングカーも同じっていう感じですね。でこれは変えようがないですね。であとはこのハンドル、これも何年前だっていうハンドルですね。ただこちらに関してはこれ革をつければ問題ないので、まあなんとか変わるかなっていう感じです。で運転ですけれども、運転はやはりこのバックモニターですね。今もついてますけど、バックモニターで、まあ、これ後ろがはっきり見えます。で逆にですね、これちょっと見てください。あそこ分かりますか。運転席から見たバックミラーですけれども、非常に分かりにくいですよね。ただトラックでとてもいいなと思うのが、あそこの下側の丸いミラーなんですね。あのミラーがあることによって前方がはっきりと分かるんですね。こう下側がはっきり分かりますから、ぶつかるかどうかっていうのが分かりやすいです。これは非常に便利ですね。であと運転席側に関しては同じくミラー、こういったミラーしかないです。もうこれも本当に見にくいです。いずれにせよバックがですね、全く見えないので、こういうバックモニターを使うしかないっていう感じです。それでまあ事故はしませんけれども、もし事故したらどうすんだよっていうことで、ドライブレコーダーもつけました。このドライブレコーダーは、まあ、常に録画しているタイプですから、これ SD カードを出せば、まあ、運転の様子を、まあ、家に帰って見ることもできますよね。だからプライベートにも楽しめるのかなと思いました。でまた事故の時の証拠にもなりますし、まあいろいろ他の方の事故の決定的証拠も、まあ映すことできますので、今はドライブレコーダー必要ですよね。あとですね、かなりマイナスだっていうのがこの変なライトですけど、こういうライトしかないんですよね、室内灯が。で後ろはですね、やっぱりすごいんですよね。運転席からメインスイッチつけますけれども、パッとこう明るくなるんですよね。だから後ろは間もなく日が暮れますみたいですよね。で後ろはこうライト必要ないんですけれども、やっぱりですね、前はちょっと後ろ暗くしますね。前はこれだけっていうのは辛いですし、なおかつ見てください、ミラーがないんですよ。鏡が全くないの気づきました。で私コンタクトの時はよくこのここにある鏡使ってたんですよね。それが使えないというのと、あと時々目とか何がついてるかとか見たいですよね。まあ、鼻とかも見ますよね。それが運転席、助手席もついてないですね。これはだから手鏡か何かないとまずいです。でこれはもうバックモニターですから自分の顔見れませんから、私こう運転してましてかなり不便ですね、鏡がないっていうのが。でそこが難点です。あとはナビゲーションですけれども、まあ、ナビゲーションに関しては、まあ、一般的なナビゲーションがついてますから、これは全く問題ないですね。でこれはすごく良かったです。であとエアコンですね。エアコン操作、これもう本当営業者以下レベルですよね。今の営業者もなかなかいいのがついてると思うんですよね。でこのダイヤル式です。こんなの久々ですよ。でこれで合わせるっていうもの、まあ、これはまあ基本的にね、ダイヤル式だったらここら辺は同じですけれども、いずれにしても運転者には優しくないですよね。でただ優しいというのが、まあ、非常に便利になったのがこのメインスイッチ、ここですね。従来はここのメインスイッチ、これを押したら全部ライトつくんですけど、
従来はわざわざ後ろに行かないとダメだったんですよ。それがなくなって、このボタン一つで電気を消すことができるということだから、ですからかなり楽ですね。であと ETC2.0 これもついてますね。であと運転席もそうですけど、助手席もチャチンですよね。これカバー変えて何か改善しないとまずいですね。これかなり安っぽいやつです。でなおかつですね、あの後ろ見てください、倒れないんですよね。こう背中がこうならないので、長距離ドライブっていうのはきついです。だからちょこちょこ休む必要ありますよね。でここはまあニコさんの椅子置いてますけど、まあ、ニコには大きい、もうちょっと大きい椅子を、まあ、用意しますけど、こういった普通の席ですね。まあ、以上が運転席、そして助手席の紹介ですけれども、じゃあですね、運転はどうかと申しますと、まあ、運転の方はとても楽ですね。高さがあるんですよ、かなり。ちょっとご覧ください。これ私の視点で運転席から見た感じなんですけれども、こうかなり高いの分かりますかね。分かんないですかね。下がこういう感じですね。かなり高いんですよ。視点がかなり高いので非常に助かります。これ視点が高いって非常に運転しやすいですし、使いにくいですからね。まあそういった意味ではこのシートの悪さっていうのはカバーできるかもしれないですね。まあ少なくともシートは革シートか何か徐々につけて、まあ、ハンドルとシートを改良していこうかなと思っています。であとはですね、まあ運転してて気づくことっていうのはそんなにないですね。カップホルダーも結構ついてますし、でタバコ吸いませんけど灰皿もついてるんですよね。これも明らかに昔ながらの車の作りで、こういうところに灰皿がついてます。ここをなんとか活用したいですね。これを取って小銭入れするとか何か活用したいです。でこれが運転席だけじゃなくて助手席にもついてるんですよね。こうタバコ灰皿が、これはいらないですね。だからそういったところ改善できたらすごくいいなと思いますね。まあ、本日は皆さんに運転席の方を軽くご紹介させていただきました。まあ運転の方は楽ですけれども、やっぱり車体が大きい分曲がるときやっぱ未だにちょっと神経質というか慎重になってますね。ただこれが慣れたら慎重じゃなくなるのでかえって危ないと思います。だから私も常に慎重に運転していって事故をしないように気をつけようと思ってます。まあ任意保険には入ってますけれども、そんなも関係ないですからね。事故したら終わりですから、慎重に運転していって、で日々楽しいキャンピングカー生活をしていこうと思ってますので、皆さん今後もどうぞよろしくお願いいたします。本日もご視聴誠にありがとうございます。無職のつぶやき、トモでした。ニコはキャンピングカー乗ってたんですけど、一旦家返しました。落ち着かないのかわいそうなんで、すいません、失礼します。